やだ。はい。はい。ヘムヘム。ヘムヘム。ヘムヘム。お、人気かな？ヘムヘム。なんか最近12人とか13人でやってたからなんか逆に新鮮だな。13人ではできないよこれ。あ、マックス12なんだこれ。あ、12か。じゃあ11、12か。お、どうした？もう盤面把握。やばい。あ、これか。やばい。他の村がね、11でやったり12でやったりしてるシチュエーションが多いからね。そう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 。そう。うちはね、一試合をなるべく一動画に収まりやすいように10人やってますから。じゃあのよ、クラマくんってね、一回笑い出すと1時間止まらないの。やばい、くすぐられてますよ、もろい。一回笑い出すと止まらないし、めっちゃ爆笑してた次の瞬間寝るよ、この子。くーって寝るよ、この子、本当に。で、突然起き上がるから。なんか、クラマくんが主人公の漫画とか流行りそうやけど。流行らんやろ。流行らんやろ。どんな漫画寝て全部寝てるやん。寝落ちやろ。いやだからその寝てる寝てる間の別人格を作れば人気になるよ。あ、なるほどね。おやすみ。おやすみなさい。Let's go。ゲンさん一人ぼっちになっちゃった。こっち？両隣が。どういうこと？あ、両サイドね。いやー、そうか。まあ、どっちかはゲンさんがやってそうやね。パカ。挟まれた。近くのゲンさん。はい。じゃあ使用します。はい。ガミさん家に行きました。はい。以上です。マジで。ガミさん。マジか。マジージ。あ、僕。今日止められてます。だから、今日のキルできない。いいね、あってそう。現、トラッカーです。うん。足跡。で、スナパイさん家に行って、クラマさん家に伸びてます。おぉ。ああ、じゃあ、スナパイさんが止めてくれたのかな。かも。くれたかどうかわかんないけどね。かも。まあ、高い。可能性は高い。まあね。いや、うん、ちょっと待ってね。ハイブリポリスです。はい、で、クラマくん家行ってます。俺、トマト判定なんで、ゲンさんが死んで俺のバカの可能性はあるんやけど、うん、スナパイさんの結果が出てからなので、うんうん、他に止められた人がいるかどうか。止められてないです。いないですね。じゃあ、僕、バカでゲンさん死んでいいと思います。うん、一瞬対抗かと思ったけど。うん、別に、ハイブリさんとスナパイさん2人ともシーンはあるんじゃないですか、うん、いや、そしたら2人に止められたことになれるから、あのハイブリさんじゃない。うん、てか、スナッパイさんに止められた人、クラマさん以外出ない。うん。が、クラマ君以外いないよね。うん、いないんだったら俺、バカでいいと思う。あのてか、インポスターでも出得やと思うから。うん。で、ゲンさんも割と神っぽい。ただのさて何しに行ったか言えます？神様。罠を仕掛けました。わぁ。わぁなんだ。まあ、いっか、俺ルックでガミさん家からなんすよ。ああ、昨日誰か猫子の家に行った人とかいますか？僕ネクロルさんにトラップ置いて誰もかかってないです。なるほど。じゃあバカっぽきか。いやいやいや、ネクさん家に誰もかかってない。いや、誰も行ってなかったら唐突なバカ宣言。なんかとりあえずでも、クラマくん隠してるだから、クラマくんがしたいようにしたいんじゃない？うん。あ、一応僕の、あの、役職言うと、トラッカーです。うん。で、うん。うわぁ、でも。え？いや、クラマくん隠してるだから、2キロ起きてるから、クラマくん止められてるんだったら。うん。え、結果は？あ、僕止められてる。スナパイさんに止められてる。あ、そうそうそう。うん。あ、いや、でも、ちょっと、いや。一旦みんなでちょっと、どうして僕、いやもう時間ないからね、ダーツだねこれね。ダーツ？あーでもネクロールさんって役職言ったっけ？キョムちゃん言ってないけど、2分の1以上で人外ですよ。あ、じゃあネクロールさんで、いや、あネクロールさんで、ナツピョンに言ってた。S。ああ言いなさいよ。それは CO だよ。言いなさいよ、あなた。
ドウェイ。うん、すんげえキルペバカ確率は決まった。ゴーストかな。まあなんかそうだよね。なんかブリクラとかあんのかなとか思ってたけど、いや僕でもちょっと疑っ、なんかどっちかというと乗っかった感じあったから僕はちょっと疑ってはいたけど、うん、ごめんネクロルさん本当ごめん。いやでもこうなるとブリゲンじゃないっしょか。いやでもブリが青おなら違うか、ゲンさんの言ってることにブリが乗っかってきてるのか。いや昨日の段階でクラマさん以外多分もう全員人外の可能性が客観あり、うん、今叩くのがミゲンに多分3人がいるっていう構図でしょ、うん、これうん、まあそうなるんだよね。ああそうか。待ってクラマくんを一旦置いといて、自由視で人外釣れるのか、なんか疑問なんだけど一応いや、ここで赤さえ釣れれば、まあ一応今日の結果いいんじゃないか。クラマくんちから、僕んちから、ハイブリさんがクラマくんち、今日クドーマルんちがから、あ、ハイブリさんが僕んち、あ、じゃあ僕も死んだ、うん、僕もハイブリさん怪しんでたからハイブリさんち見たら僕んち来てるから、ゲンさんは死んぽい、うん、ガミさんがハイブリさんちっていうように見えてます。まあ、この4人に三人外なら、はい、ガミゲンがどっちが進化は分かんなくてもタダノンクドウは人外っぽくないですか。うん、どっちの人、ま、青使ったら負けますよねこれ。まあ、今ハイブリさんが僕ん家来てるって言ったのガミさんだよね。はい、僕トラッカーで初日クラマくん家行って、クラマくんが出て長い判定だったので進化なと思ってハイブリさん家見に行きました、うん、怪しんでたんで、はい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 、クラマくんって今日クドタダノンから決めるつもりこれだったら喋ったなと思ってるけど、そうだー、ないならこれ、まあでもそうだね、ガミ神源はない。まあ俺が言いたいのは、正直もう負けだと思ったから俺が、うん、昨日ね田野さんと結果耕えてたから自分が死んかどうか見るためだけに死にそうなクラマくんち行ったんだけど、はいはいはい、結果からって感じで、田野さんってトラッパーでなんかバカ以下の、うんうん、どう見てもバカ以下の田野さんとしてバカ以下の俺にトラップ仕掛けてるのがまあ村だと思ってほしくないから、田野さんのことあ、OK です、出ます。村じゃないです、青です、サバイバーです。なので今のところどっちが勝ちでもいいんだけども、勝てそうな方に勝たします。じゃあクラマくんやろう。ああ。うわでもなんで初日2日目と俺の結果は全くもって適当です。うん、じゃあごめんだけど工藤さん、えい、いやゲンさんどうやって当ててたんだろう、後出し当てられるのかなあれ。マジか、嘘けんのか後出し、いやと、やだ、何だったんだろう、切れる青、あ、ゴーストなのか、ゴーストか、なるほど、ゴーストか、なるほどね。いやー、置いた先が死んじゃった、ナイスでございました、はい、お返しさーす、まあ、今回バカさんだったんでかなりきつかったね、バカさんか、ゴーストにはきつそう、ガミさんって、うん、なんで当て、はい、どうやって当てたんですか？適当？適当です。たまたまクラマくんの結果と被っただけ。いや、僕はもう当たってないですね。クラマくん、僕がバカなんだね。そうだよ。